神話の話ばっかりしておってもしょうがないが、要はですね、私は日本の文明というのはそういう歴史があるから、これはこれをぜひ世界に広げたいというふうに思っているし、ただそういう中で要はですね、自然と共生しようという気持ちがあるかどうか、そういう文明を色濃く残していけば少なくとも日本は大丈夫なんです。で、それを広げていけば世界にもいい影響を与えられる。ところが京都議定書なんて全くバカみたいなものがあるんですよ。あんなまやかしね、それは気候変動枠組条約にアメリカが入んない、あるいは中国とかインドが入ってないという問題もあるけど、日本は 6% 削減なんでしょ、京都議定書っていうわけのわからない文章ね、全くの作り話。あれは1990年比で2008年から12年の排出量を日本は 6%、 ヨーロッパ 7%、 どっちかな、アメリカは7とか8だよね。アメリカは結局入んなかったけど、でこの 6% なんて何なんですかと。でこのうち半分近くは森林吸収源だってんでしょ。森林吸収源がこの 2.何%。森林吸収源ってどういうことかっていうと、日本には木が一本も生えてないって。で実は日本は木がいっぱい生えてるでしょ。で特に植林した杉ヒノキはもう林業の不況もあって年老いてるわけですよ。高校生じゃないんですよ、中学高校生じゃなくて50歳、まあ60、70なんですよ。だから食欲ないでしょ、二酸化炭素を吸収しないんですよ。だから1990年に比べて真ん中で2010年取ると、日本の森林は二酸化炭素の吸収力がガタベリしてるんですよ。ガタベリしてるのに、だから 2. 点何パーセント増えたことにしたんだから。だからロシアなんて森林だらけだから、どうやって計算できるわけですよ。ロシアに木が一本もなかったの、あれだけの木が生えたらどれだけ吸いますか。だから気候変動枠組み条約だとかが COP3 だとか何かあったって、そんなもの大体まやかしだし、そういうことで環境問題は解決はしません。まあ、今となってはですね、もう温暖化は止まらないから、止まらない中で温暖化の中でどう生きていくかということを考えた方がいいんじゃないでしょうか。で大体この前行くと東京の気温が3度ぐらい上がると思いますよ。で1度っていうのは南に300キロぐらい下がることだそうですね。3度っていうと1000キロぐらい南行くとどうなんでしょうか、マラリアの巣窟になりますね。東京がデング熱がいっぱい出てきますね。だからまあそうなっちゃった時どうするかって考えた方がいいのかなと。でまあ私の話は結論が全くないから申し訳ないけど、要はその環境問題を語るとですね、嘘が多いからそれで困ってるわけですよ。例えばこの間前も見てたらテレビでとんでもないことを言うわけですね。要するに地球温暖化問題、太古の昔から二酸化炭素濃度は 280ppm と決まっとった。